ラース司令、間もなくオペレーションライトニングを開始します。三島平八が消えてから半年、ようやく掴んだチャンスだ。ああ、今日こそ世界の敵を撃つ。全てはあいつにかかっている。頼むぞ風間じい。世界に戦争の種をばらまいた大罪人が今さら何の用だ。三島和也、お前の存在が世界に争いを抜かせ。その戦争を始めたのは貴様だろう。全てはデビルの血を根絶するためだ。貴様は自分自身すら否定するか。愚かだ風間陣。黙れ。ファイト。少なくチェンジ。その程度か。
程度か。チェーンステップ。貴様は多くの人間を犠牲にした自覚はある。俺は罪を償わねばならない。デビルの力を持つ者として貴様、俺が殺す。茶番はいい。さっさとデビル化するがいい。お前を殺し全てを終わらせる。ファイト。貴様の負けだ。そろそろ遊びは終わりだ。消え去るがいい。
運がいい。力の差を知れ。俺の血を引いていながらこの程度か。俺を殺さなければより多くの人間が死ぬことになるぞ。
めないのか。力に飲まれたか。覚悟も執念もお前は全てが浅い。Admiral, a few city blocks have been lost. The top brass has given us attack orders. C'est inutile. Ignorez ça. Reben, donnez la priorité au sauvetage des survivants. Vous vous montrez finalement tel que vous êtes vraiment. 全世界の人類に告げる。貴様ら人類は武器や兵器に頼りすぎ軟弱な生物と化した。この世界を牛耳っているのは自ら戦うことを忘れた弱者どもだ。臆病者が作った社会やルールになぜおとなしく従う。バカバカしい。目を覚ますがいい。くだらぬ世界のルールを俺が書き換えてやる。ふん。あの部隊との通信途絶。軍事衛星が次々と撃墜されています。俺が支配する世界で生きる資格があるのは力を示せる者だけだ。ここに俺はザ・キング・オブ・アイアンフィストトーナメントの開催を宣言する。強き者はトーナメントに集え。己の拳で栄光を勝ち取るがいい。ただし力を示せぬ弱者は国ごと消えてもらうことになる。さあ全人類よ、世界を闘争で満たせ。俺は負けたのか。俺はお前に飲まれなどしない。俺はあいつとは違う。俺はいいジン。風間の拳は